同居中の姑に、そこまで私のことがお嫌いなのに、どうして一緒に暮らそうなんて思ったんですか？一緒に暮らしていても、お互いストレスがたまるだけですよね。出て行きますから。って言ったら、姑、びっくりして、ポカン顔になってた。今、部屋に戻って、別居の準備中。姑はぐじぐじ泣きながら、親戚に、嫁にいびられて、かわいそうな私。演出の電話中。もう知らん。午後から仕事だし、荷物も少ないし、さっさと片付けて、出て行きます。同居がスタートしてから3ヶ月、実家をバカにする発言に始まり、嫌味、挙句、実家に嫌がらせ電話。さらに、家族じゃないから出て行け発言。近所親戚に嫁子の悪口言いまくり。とうとう、この短い間で一通りやられた。今日も朝食、旦那のお弁当作り、後片付け、洗濯掃除など、朝の家事を終わらせた後、テーブルでパートに出る前の朝ごはんを一人で食べていたら、そこ、家族の席だからどいて、と、姑が言ってきた。虫の居所が悪かったのもあり、ムカついたので、それでは、どこで食べろと聞いたら、さあね、家族じゃないんだから、あんたのことなんか知らないわよ。勝手に庭ででも食べれば？そう言いながら、私の茶碗をひったくって、床に叩きつけた。割れた茶碗を見ながら、あんたが来てから茶碗が欠けるのよね。だって。その後、お決まりの実親の悪口。もう、親の悪口も聞きたくなかったし、家族じゃない発言にもうんざり。さすがに頭に来たので、私は出ていく。夫がどうするかは、夫が決めればいい。と、姑に言ってやった。同居するとき、夫に、同居するからには、何があっても君を守る。君の味方になるから。と、お願いされて同居したのに、今まで一度もかばってくれたことなんてなかった。おふくろは照れてるんだ。とか、ボケ発言をかましたっきり。もう、夫も知らん。とりあえず、実家に連絡して、戻ってきました。荷物はスーツケース1個で収まっちゃった。体一つで嫁に来ればいい。家は狭いから。と、タンスも兄弟も持っていけなかった。私のもの、下着数枚と着替えと部屋着と化粧品だけ。母は、いいからゆっくりお風呂に入って寝なさい。と、あったかいご飯が美味しかった。父は、弁護士なら当てがある。日記をつけておきなさい。何でも思い出せることは書いておきなさい。と、ありがとう、お父さん、お母さん。が、昨日一晩で発覚した義実家のぐずぶりにへこんでます。夫からは、嫁子ちゃんの貯金どうするつもり？全部独り占めするつもりじゃないよね。と、メールが。結婚前から貯めていた私の貯金でしたが、知らない間に家探しをして通帳を見つけ出し、コピーまで取っていたとのこと。で、いずれそっちの家も人に貸すつもりだったのに、別れたら損でしょう。その損害分だけでも支払ってほしい。と、何のことかわからなかったのですが、姑からの突然でわかりました。
あんたの親がこの世から消えたら、そこの土地も家も、ムチコタンがきちんとお金にしてくれるはずだったのに。そういう恩もわからないの？あの親子、うちの両親の住んでいる家と土地を、すでに自分たちのものにしたつもりでいました。そういえば以前、私の目の前で、あの家と土地どうするの？売れば少しはお金になるんじゃない？って、姑が言ったことがあった。夫は、いや、人に貸す。その方が金になるから。って言ってた。そんな不動産があるのね。普段お金がないって言ってるくせに。って気にも留めずにいたけれど、私の両親の家と土地のことだった。嫁子が黙って聞いてたから賛成だと思ってた。だそうです。本気でぶん殴りたかった。夫も姑も。別れます。子もいないし、早いうちでよかった。まだ何も動いていませんが、これから弁護士を探したり、新しいアパートを探したりと、私の貯金は私のために有効に使わせてもらいます。夫には一銭たりとも請求する権利などないわ。こんなに男を見る目がない嫁子ですみません。お父さんお母さん、本当にごめんよ。嫁子はけじめつけてきっちり奴ら締めてやりますので。それから数週間後、弁護士さんを頼んで別れへの話し合いがスタートした。姑が何度か親に突然して私の悪口を言いまくったばかりか、お金の無心までしてました。父はもちろん断ったそうですが、父は以前から次のお盆に私が帰省したとき、本当に幸せなのか？実は別れることを考えた方がいいのではないか、と私に聞こうと思っていたそうです。が、姑の意地悪で私がお盆に帰省できなかったので、なるべく早く話す機会を作りたいと考えていたそうです。母はとにかくいつ帰ってきてもいいように、あちらを飛び出したはいいものの、行くところがない、なんてことだけはないように、と思っていたと。それから揉めました。姑と夫は、別れるなら慰謝料と財産分与を要求したいと言ってきて、嫁に来た以上は実家と縁を切って、姑と夫に尽くすのは当たり前で、本来は嫁実家の方からいくばっかの援助があってしかるべき。それすらない上に子供も産まず、家のことを放り出して別れるなどと、わがままを言うのだから、それなりの金額は支払ってもらう。というのが姑の意見。嫁なんだから、夫に尽くすのは当然。髪の毛一本から、着てる服、結婚前の貯金や、生まれた家や、土地に至るまですべて。結婚すれば、夫のものであり、何もかも差し出すのが嫁で、古来から日本はそうだった。というのが夫の意見。貯金のコピーを取っていたのは、大事な貯金を嫁子が無駄遣いするんじゃないかと心配だったから。だそうです。弁護士さんは、ドヤ顔で日本の風習うんぬんと語る夫と、博識で頼れる息子たんとうっとり聞いている姑に喋りたいだけ喋らせると一言。古来より日本人は結婚制度によって家と家との結びつきを大切にしてきました。結婚したら嫁の実家も大事にしたものです。家同士が結びついて力を大きくしていったのですから。あなた方のおっしゃるような風習は
日本にはありません。と。はいと、すっとんきょうな声になった夫にさらに追い打ち。日本だけではありません。そんな思想の結婚は人類の文化史上にはありません。世界中、どこにもありませんよ。弁護士さん、夫たちのあまりの言い分に若干怒っていたようです。夫と姑、さすがに黙り込んでました。弁護士さんにはいろいろとお手数をかけましたが、1年半かかって別れられました。疲れました。でも、一番疲れたのは弁護士さんだろうけど。弁護士さん、本当にありがとうございました。意味不明な話をしては論点を変え、のらりくらりと引き延ばし、挙句裁判だというのに偽証までして、そこを突っ込まれると老人ボケを装って逃げるを繰り返し、裁判官の方々も疲れ果てていましたので、最後は偽証を繰り返すなら法廷侮辱罪で訴えますよと言って黙らせてましたけど、もらうものはしっかりいただいて、緑の紙にもサインして先ほど出してきたので、今から父と母とお疲れ様会してきます。今度はロミオって来なきゃいいが、間違いなく1年以内に来るだろうな。そしたらまた弁護士さんに頭下げてお願いしなきゃ。請け負ってくれるか心配だよ。